いいですか？アトリエかわいい。カモ？カモ？カモ？何？違う。かわいい。ほんまに？ちょっとカモやと思った。鳥やと思った。ほんまに？カワウソ？ほんまに言ってる？川崎。川崎？おらんなっちゃった。かわいい。そういうとこ。ありがとうございます。ありがとうございます。